皆さんこんばんは、MK です。ゼルダの伝説ティアーズオブザキングダムパート144やっていきましょう。前回で新式英傑の服マックス強化達成することができたということで、今回ラスボス行っちゃってもいいかなとは思っていたんですけども、せっかくゲルドの街にいるんだったら一つやり残していることがありますよね。果たして MK さんは今回何がしたいのか気になるという方は、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。まあタイトルとサムネイルになっているかとは思いますが、ここまで来たら防具コンプリートしちゃいませんか。そう、これまで全ての洞窟を巡って装備が入っている宝箱を開けてきましたし、古びた地図もコンプリートしておりますので、勇者服も全部持っているんじゃないでしょうか。で、魔人像も全部解禁しておりますので、ポーで交換できる装備もコンプリート済みかと思います。で、迷いの落とし物も全部コルテンさんに渡して、精霊系だったり、あとはこういうね魔物系の防具も全て揃っております。かつミニチャレンジやエピソードチャレンジも全て終わっておりますので、そこでしか手に入らないもの、例えばこの革付けとかね、そういうのも全て揃っているんじゃないでしょうか。で、それぞれの地域に行った時の服装も全部購入していたはずでございますので、あと多分持っていないのはゲルドの装飾品と秘密クラブの服だけですよね。どっちもゲルドで揃っちゃいますので、今回なんとかお金を作ってそちらを全部購入して防具のコンプリート達成したいと思います。ということで、じゃあ早速物を売ってもよろしいでしょうか。こんにちは。オーナーも戻ってきたし、これでうちの店も一安心だよ。あ、あったね、そんな話。なんたってオーナーは族長様御用達の武器も作る格上の職人だからね。気に入ったアクセサリーがあったら遠慮なく教えてよ。あんたにぴったり合うようにしっかり調整もするからさ。ということで、まずは買い取りお願いします。せっかくなら美しいものだと嬉しいけどさ。あ、宝石売る気ではありますよ。こんなにあるんだ。じゃあガンガン売っちゃっていいよね。まずはルビー31個売っちゃおう。え、これどれぐらいのお金になる。うわ、言うてか3400ルピー、もうちょっといけるかと思ったんだけどな。サク、やっぱり外の世界のものは面白いね。そしたらサファイアも10個残しで28個売っちゃいたいと思います。これで4200ルピー、多分まだ足りないよね。そしたら、オパールか、188あるから、まあ、10個残し、178、売りましょうか。なんだかんだ、これが一番のお金になるかもしれません。オパール178個、5340ルピー。ここのお店、潰れませんか？大丈夫ですか？まあ、どうせ装飾品を作るんだったら、その素材ではあるのか。じゃあ、トパーズも10個残しで売ってしまいまして、ダイヤモンドはちなみに、あれ？ダイヤモンドが今なかったような気がしますが、星のかけらも売っちゃっていいな。そうだね、3個残しぐらいで、はい、売ってしまいましょう。ダイヤモンド？あれ？高く売れる順とかって、あ、できないのか。あ、スクラビルド攻撃力順にすれば、上の方にダイヤモンド来るんじゃないでしょうか。うわ、なんだかんだ2個しか持ってねえ。だとしたらちょっとこれは売れないな。とりあえず1万8000ルピーぐらいあるのでいいとしましょう。にしてもボーイとこんなに話をする日が来るなんてちょっと新鮮かも。いつも工房にこもってアクセサリー作ってて、接客はオーナーだからね。あ、今から買うから一応説明聞いとく。アクセサリーって宝石にはそれぞれ力が宿ってて、身につけるとその加護が受けられるんだ。例えばルビーなら体幹の力、サファイアなら対処の力ってね。前まではお客さんに素材の宝石を持ってきてもらって加工してたんだけど、ハイラルの北東にあるオルディン地方からいい宝石が入るようになったからさ、今は販売だけにしたんだ。そういえば前作は持ってこないといけなかったんだっけ。あれ、忘れちゃったな。まあその分ちょっと値段には色をつけさせてもらってるんだけどね。はい、ということで、じゃあこちら全部買わせていただきます。琥珀の耳飾りは持ってるので他のものですね。じゃあオパールの耳飾りください。700ルピー、買っていきましょう。はい、ゲット。泳ぎの速度上昇か。なるほどね。そしたら次、トパーズの耳飾り。これはエレキガード、帯電効果が受けられるみたいです。サクということで、次行きましょう。こちら、サファイアの頭飾り、1400ルピー。このあたりからちょっと高くなってきますが、厚さガードになっていると。そしたら次、こちら、ルビーの、頭飾りか。これなんか、ネックレスに見えたけど違うんだね。体感効果でございます。そしたら次、
こちら高いね、2400ダイヤの頭飾り、攻撃力アップ、しょうがないでしょう。ということでこちらも購入していきたいと思います。これで今の装飾品系はコンプリートになるんじゃないでしょうか。はい、ここの一覧ですね。そしたら今度秘密クラブ、そこにスノーブーツとサンドブーツがあったはず。あの前に MK さんさ、ネッサの服を買った時に一回行ったと思うんですけど、あれ待って、どうやって入るんだ。秘密クラブ、あれ、あ、下なんかあの滝みたいなとこから入るんだったかな。こっち水のあそこ、いや違うな、多分こっちのこれか。あー、これだこれだこれだ。これで上に上がって、なんとか秘密クラブの中侵入していきましょう。そこだな、あらちょ、あんまりいじめないで。滝でちょっと頑張りゲージが失われつつありますが、はい、こんにちは。この先か。え、待てよ、ここでいいんだっけ。こう来て、いや違うな違うな、これより下行くと良くない。ここでいいんだな。はい、じゃあ通れルーフしていきましょう。なんかお母さんを探すみたいなイベントで最初は来たんでしたっけ。オッケー、秘密クラブ到着しました。こんにちは。キャ、ごめんなさいね、びっくりさせて。こちら買わしてください、スノーブーツ。サバサーバー、ここではいつでもサバサーバーよ。スノーブーツなら1300ルピー、高いけどしょうがない。こちら購入していきましょう。そう、前作ではね、サンドブーツとスノーブーツ、あの男の人から手に入ったんですけども、今作はちょっと違うんだよね。はい、じゃあこれが最後になるのかな。サンドブーツ、こちら購入していきましょう。オッケー、これで装備コンプリートかと思われます。特に何かメッセージとかが出るわけではありませんが、一応数数えていきましょうか。5×1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、20、21、22、23、24、25、26、27、27ってことは 5×27 で、はい、みんな計算して、5735だから135種類。多いね。多いね。135種類もあるんだ。なるほど。でもちょうど枠が埋まるようになってるんだね。そう、今作はアミーボ限定装備というものはございませんので、これで装備、まあ防具コンプリートかと思います。やっと達成できました。そしたら、ちょっと MK さんさ、一個気になるんですけど、カバンダ。あのさ、カバンダってこれまでの傾向上、このね、なんていうの、道の途中にいるのよ。だから、それをちょっと、ある程度、法則が合ってるか確かめてもよろしいですか。とりあえず、まあ、この辺りから走ってみたいと思います。ということで、衣装田軍の祠行きましょう。ハイラル平原だけでどれぐらい見つかるかなんですけど、ワンチャンさ、あと一人二人って可能性あると思うんだよね。で、なんで今カバンダやるかっていうと、生地のコンプリートしたいんですよ。ただ、これね、カバンダのコンプリート正直クリア前無理だと思うのね。で、コログの生地があるとしたら、これもう不可能なんですよ、クリア前は。だから、まあコンプまではいかんでも、どうせカバンダとか後で探さないといけないから、まあコログのお面つけてコログ探しがてら、ちょっと、あ、っていうかさ、雨降ってた方が探しやすいと思う。カバンダってね、ちょっと光ってんのよ。おっと、コログか。じゃあ先にコログもやってしまいましょう。屋根作るやつじゃない？違う？屋根作るやつだったら木の板がわかりやすく置いてあるかとは思いますが、この宝箱関係ないよね。宝箱開けたら中からコログは聞いたことがございません。王家の剣とりあえずゲット。え、待てよ、コログ、あれ反応してる？こっち？こっち？あれ、あー、こっちだ。待てよ、この下か。グスタフさんの井戸はいいとして、うわ、すごい分かりづらい。こういうのあるんだ。ちょっとトンネルさ、気をつけた方がいいかもね。ということで、はい、これでコログゲット。いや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 、洞窟っていうか、なんていうの、こういう、何、トンネル？トンネルはコログいがちかもしれんな。ちょっと意識していきましょう。そしたら、この道を通っていきたいと思います。カバンダはランタン的なのを持ってるので、いたらすぐに光っていてわかるはず。うわ、これ馬いた方が、お、待って、やばくない？おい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 、こんなすぐ見つかっちゃっていいの？これで最後だったらどうする？ありえるよ、マジで。カバンダ全部で何人いるかわかんないけど、
5、60人ぐらいだったらもう見つけてる気がするんだよね。ということで、お久しぶり、カバンダちゃん会いたかった。めっちゃ資材あるけど、これさ、MK さん前やって1個知ってんだよね。これでやるとね、一発なんすよ。ちょっとひねりはないかもしれませんが、雨も降ってて視界悪いし、今日はちょっとこれで勘弁していただけませんか。ということで、はい、ゾナウギアの力で固定してしまいましょう。これで最後だったら嬉しいけど、どうでしょうか。はい、支えてはいるよカバンダ。立っている。すごい、支えてないのに立っている。ということで、いやこれさ、残り何個かもわからなければ、カバンダのお面みたいなのもないからさ、どこにいるかも完全に運ゲーなんだよな。で、街道にいることが多いんだけど、街道にいないこともあるからさ、ちょっとそこがあれだよね。はい、553歳おにぎり、そして爆弾花もゲットできました。あー、まだだ。他の場所に看板立てるんだって。ということで、まずカバンダ1 いやこれどう思う、みんな。カバンダあと何人ぐらい。おっと待て、コログ反応してんな。そこでは、ここじゃない。普通に考えたらこの辺りをなんかくるくる回ってる地上のコログの気がしますけど、あれ違うか。あれ、反応が薄まったぞ。こっち、あれ今コログ、あ、反応した。待って、コログをやりたいわけじゃないんだけど、こっち、え、どこだ。あれ、反応弱まった。コログ、ちょっと雨の中だと見つけづらいかもな。わかる、みんな。コログ、え、なくね。こっち、こっち、こっちだ。ってことは、そこの木の上、石では、木の上、石コログ、たまにあるやつでございますが、違うな。木の中の風船コログ、違うな。あれ、木の枝どんぐりコログ、それとも、うわー、木の中どんぐりコログ。これ街道沿いにどんぐり置いてくんないと分かりづらいって。そして今回さ、ちょっとボックリン久しぶりに一回行こう。結構集まってきてるからさ。ということで、もうちょっと街道歩いてみましょうか。カバンダ、カバンダコンプリートしたら、なんかだってか、生地だと思うんだよ、普通に考えて。なんか今回のさ、今作のもらえるものの最高基準みたいなものって結構生地なんだよね。なんかコンプリート達成の証で生地みたいな。あれ、今なんか反応した。今一瞬反応しなかったか、気のせいか。今一瞬なんかプロペラがくるくる回って木の葉っぱが出たような気がしたんだが、気のせいでした。うわー、街道沿い、こんな近くにはいないかな。ちょっと待って、一輪車かなんか使うか。その方が早そうですね。そしたら一輪車久しぶりに出したいと思います。これと、これ、いや、いいんだよな。小さなタイヤと、あとは起き上がりこぼしとライトもだったかな。はい、これで作れたかと思います。いや、イーガ団の設計図もコンプリート済みですから、こういう時助かりますよね。ということで、一輪車、あ、ライト2つだったわ。まあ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 、若干ゾナニウムがもったいないですけど、しょうがないでしょう。カバンダだったら、この速度でも、なんとか見逃さないとは思うんだ。ほら、こういうところでしょ、いるとしたら。うわ、これちょっとさ、あれだな、ハイラル城下町入ってきちゃってるから、ハイラル城下町ではない。こっから出よう。うわ、そこ、待って、コロが反応したね、今。今一瞬コロが反応したね。こっちでしょ。いるね。どれだ？その建物が怪しいね。建物の中、あったー。マスターソードに今変なのがついてるね。スクラビルド素材を解除して、こちら落ち葉の中、オッケー。いやいやいや、なんかちょっとコログは生放送でやるからね、クリア後にやるんですけど、さすがにね、見つけた分は無視できないということで、そっち、ちょっとこのさ、ハイラル街道沿いだけでもさらっと見させてください。あ、そして待って、せっかくさ、ここまで来たから、 MK さん、前回モルドラジーク倒してっから、それ報告しよっかな。ちょっとやりたいこといっぱいで申し訳ないんですけど、せっかく監視砦の辺りまで来ましたので、これリンク、ちょっと器用に中入れます。お、あー無理だね、一回置いてこう。
なくなっちゃうかもしれませんが、まあまあまあしょうがないでしょう。ということで監視取りで入ってきました。モルドラジークの報告したいと思います。いや前回一発でね4匹目見つけることができたんだよね。グラレンスさんこんにちは。朝早くお疲れ様です。リンク殿、いつも我ら討伐隊を気にかけていただきありがたい限りです。こちらには遠征中の討伐3部隊の情報と残りの大型魔物や未知なる魔物の確認情報が寄せられておりますと。大型魔物だよねモルドラは。モルドラジーク、現在遠征中の討伐隊から報告のあったモルドラジークは残り0体来ました。まさか全て討伐されたのですか。そうですよ、まさかそんなことが。ハイラル一の剣士様とはお聞きしていたが、そうだリンク殿これを受け取ってください。オッケー、モルドラジーク討伐の勲章。ハイラル中のモルドラジークを全て倒した者に討伐隊から感謝の気持ちを込めて贈られる勲章、モルドラジークをかたどった豪華な品ということで、これはモルドラジークを全て倒した者に与えるつもりで作った討伐の証です。それを目標に日々努力しようというもので、達成する者が現れるとは思いませんでしたが、リンク殿の偉業は誰もが知るところですが、目に見える証としてお渡しできてよかった。これからは我らもリンク殿に負けぬよう民の安全のため戦う所存です、ということで。ちなみに何体ぐらい？47は無理だわ。37も現実的じゃない。未知の魔物で、ブロックゴーレムがあと5体。これわかんじゃねえか。多分ね、空は全部やってんのよ。だから地底だけだと思うのね。で、地底のブロックゴーレムって、地形でわかんだよ。ちょっと今ややこしかったけど、地底のブロックゴーレムって地形でわかんの。だから、指定で残り5体探せれば終わるんじゃねえかな。そして、おお、あるんだ、ゾナウギア。これぐらいの距離だったら消えずに残ってくれているみたいです。そしたら、これで街道沿いを歩いていきましょう。一旦こうして、あと普通にヒノックスとかいたらそれも倒すけど、います？待てよ。っていうか、道と合流したいんですけど、そこ？待て。もうちょいまっすぐ。この辺？あれ、これ道扱いじゃないんだ。これ道扱いじゃない。もうちょっとまっすぐ、あのテントのところか。あー、あったね、そういえば。テントのあたりが道になっているかと思いますので、そこの道、いや待て、こっち落ち着け、こっちまで行くか、行くか。いや待て、細い道、わかんねえんだよな結局な。結局わかんないんだけど、とりあえずぶっとい道の、待て、ああいうところは怪しいよ。はい、カバンダさんいませんか。基本的にね、こういうなんか資材置き場のところは怪しいと見ていいのよ。で、あそこも資材置き場がありますが、やってないというか、いるいないね、大前提。やってるやってないじゃないよ、いるいないだから。まずで、ここにもいない。そしたらまっすぐ行きまして、こういうところもカバンダ怪しいけどいないか。井戸は見つけておりますが、カバンダいないか。あら、ちょっと待って、もう、あ、でも起き上がりこぼしのおかげで、なんとか言う、あ、ちょ、これで、ユンボー邪魔なんで、ちょ、待ってよ。もうややこしいな。白銀ボコブリンはもういりません、ということで、こっち。うわー、カバンダ、あと1、2体ぐらいこの辺の街道で見つけたいんだけどさ、あれは違うかな。あ、でも資材置き場あるよ。資材置き場はありますが、カバンダちゃん、どうでしょうか？パッと見は、いないかな。パッと見はいないですね。魔物の近くとかも、あんまりいるイメージないんだけど、これ、空から探した方がわかりやすいか。平原だったらワンチャン空、ただ空、どうやって飛ぶ？ヘリで飛ぶのはやりすぎ？ヘリじゃなかったら、飛行機でも、飛行機だとな、いざという時降りらんないんですよ。あ、いたと思った時にさ、乗り捨てることになるんだよね。それが若干もったいないなと感じてしまうところではございますが、監視取りで、こっちかな。カバンダいませんか。ちょ、もう一回一輪車出す。そうだね、ちょっともう一回一輪車出しましょう。あ、証ね、これで二つ目でございますが、今度はライト二つからの、操縦桿、小さなタイヤ、起き上がりこぼし、ゾナニウムをちゃんとロスらないように作っていきましょう。一輪車、これ一輪車よりもいい乗り物ある？ MK さん、なんか地上の移動これが最強かなって思っちゃってるんだけど、
マスターバイクみたいなのもないしな。はい、カバン台いますか。なんかいそうな雰囲気はあるよね。あっちとかは関係ない。あ、待って、いるんじゃない。おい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 、待って、カバンダフィーバーが入ってる。ちょ待って、今ちょっとあれがおかしくなった、カメラがおかしくなりましたが、カバンダフィーバー入ってるよこれ。うわ、すっげー変な形これも。まあたまには知恵絞るさっきズルしちゃったからさ、まあズルでもいいんだけど、ズルとかねえからカバンダに。こうしてこうして、でまあそこに留め具を入れればいいだけなんですけども、カバンダこれ間入れて、そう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 、で、あーこれ左右になっちゃうか。まあまあまあいっちゃう。わーでも傾くかな、それそれだと傾きそうじゃない、カバンダちゃん。これをこっちに入れて、こっちはいいと思うんだけど、いやなんとかなるか、なんとかなるわ。はい、手離してみてください。おー完璧だった。え、上の摩擦、上の摩擦でなんとかなってんのかも。はい、オッケー。こんな方法があったとは。こちらで止めてしまいましょう。いいんじゃない、いいんじゃないなんか思ったよりやっぱ探せば見つかるもんだね。これで終わりどう。いや多分まだ終わりじゃねえよな。いやなんかこのペースで見つかってくると逆にまだまだいるんだろうなっていう気がしちゃうんだけど、どうでしょうか。煙だけをもらって、あ、まだだ、他の場所にも看板を立てに行くみたいです。置いて、ちょっと待てよ、今度はさらにこいつを、ほいほいほい、もうちょっと街道沿い見てみよう。カバンだ、できるだけやっておきたい。あ、これいける、リンク。あ、無理か。この一輪車がね、なんか乗るのがむずいんだよね、ちょっと。この、なんかうまく、まあライトがあるから、こうしろってことなんだろうけど、この状態じゃないと乗れないのよ。ということで、さらに奥。いや、でもこんな近くにはもういないよな。多分、かなりこっからは離れないといけないと思うんですけども、一応街道沿い見ていきますよ。そこ、桜の木があって、ちょ待って、おっ、あー、コログか。まあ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 、コログも見つけたからにはやっておきましょうか。はい、友達どうこ。ゾナウギはもう出してるから若干もったいないところではあるんですけども、あ、結構近いね。そして、あそこにも、あれがあったぞ、今。え、あー、違うか。資材置き場があったからワンチャンと思ったらダメでした。ということで、これもういけちゃうな。ロケット使わんでもって感じするけど、まあ一応あるなら使うか。そうだね、この辺はまだ序盤だから、任天堂さんもかなり優しく、設計してくれているんだと思われます。ということでこれで行くよ、捕まってろ、うりゃ、よし、ナイス、ジャストじゃない、オッケー。ああ行き過ぎかもしれないなちょっとだけ帰ってきてください。ということでコログの実2つもらうことができますと。オッケー。いやいやいや、結構この旅人系のコログまだまだいるだろうな。でこの辺りも、いそうだけどいないか。待って、もうちょっとこの辺り見た方がよくない。リンゴの森、リンゴの森さ、絶対さ、ヒノックスかなんかはいるよな。一回行ってみよう。カバンダはいなかったとしても、ヒノックスは、カバンダはいねえと思うけど、ヒノックスはいるはず。おい、おい、からの、おい、頑張れリンク、おい。ちょっと、頑張りゲージが心配なところではありますが、カバンダも探しつつ、いや、せめてカバンダがシーカーセンサーで登録できればでかいんだけど、できないんだよな。ということで、リンゴの森、なんかこういうところもあんまり行ってないけどね。まあやる必要もねえのか、白銀ボコがいるだけでございます。資材置き場もしっかり見ますが、カバンダさんはおりません。リンゴの森到着しましたが、ヒノックスかなんかはいるっしょ多分。こんにちは。はい、頑張り鉢の蜂蜜ゲット。前作だとね、リンゴの森のヒノックスっていたはず。あれ？嘘だよ。いや、いないことはねえと思うよ。多分何かしらいるよ。あれ？めっちゃ広いけど、ここ。微妙にど真ん中ではないのか。あれ？リンゴの森。これ？これ違うな。なになになに？何もいないのは逆に怖いって。
え、絶対なんかいるでしょ。なんかあるけど、ほら食べ散らかしてるよ。ヒノックスじゃないの。え、歩いてる。倒した。 MK さん、ヒノックス倒してないよね。うわ、カバンだ普通にいるんだよ、こういうところに。カバンだちゃん。いや、まあまあまあ、確かにザ・資材置き場みたいな感じではございますけども。まあまあまあ、うん、楽しましょうか。これがあるうちは使ってってもいいかもな。ということで、浮遊石、これまで散々パズルやってきたからさ、そろそろ楽させてくださいよ、ということで、ほい。カバンダちゃん、またまた発見。いや、最近全然会ってなかったから、いなくなっちゃったんかと思ったら、やっぱまだまだいるんだ、こいつら。こいつら？こいつ？集団なのか一人なのか怪しいところではありますけど。はい。なんとか、カバンダのやつ、また止めることができましたと。よーし。まだいるな、多分な。ハイラルの、てかこのハイリア、ハイラル平原、多分、めっちゃいるぞ、カバンダ。あのハイラル平原やたら見てないんですよ、 MK さん。ブレワイの時もそうだったんだけど、あんまりハイラル平原ってさ見ないじゃん、正直道中っつってもなんかショートカットしちゃうしさ。うわー、これ待って、ヒノックスもイワロックも何もいないのはすごい違和感だよ。本当に何もいない。ウルトラハンドとか、いや待って、ウルトラハンドは反応しねえのか。戻る、うっそ、前作いたから今作いねえのかな。じゃあリンゴの森って何って感じになっちゃうけどね。しかもコログも全然反応しなくなかった。え？リンゴの森なんもないの？本当だろう。あ、違うか、違った。本当だろうな。イワロックの一人もいないんだな。じゃあそういうことにするぞ。あそこカバンダいねえか、大丈夫か。いないな。ということで、ちょっと待てよ、もうちょっとハイラル平原見たら、あそこ行く、ブロックゴーレム行くわ。もうちょいこっち、なんかいそうじゃない、なんかいそうな雰囲気漂ってるよ。カバンダちゃん、飛んだ方がいいかな。ちょっと飛んでみるか。ゾナウギアからほいほい、いつもの飛行機作っていきましょう。ただ飛行機制限時間あんだよな。まあしゃあない。おー、ちょの、このコログ入りのやつ履歴残さなくていいから。はい、こちらお気に入り登録したものを使っていきましょう。そう、イーガダンの設計図まんまじゃないんだよね、これは。これでゴー。カバンダーいませんか。コログでもいっちゃいいけど、いそうではあるよな。カバンダちゃん、ほらなんか雰囲気はいそうだよ。いた！ちょっと待って、マジで街道沿い普通にいるんだ、こいつ。MK さんが全然見てないんだ、これまで。はいはい、あー、しかもこれは、あれじゃ厳しいな。浮遊石じゃ厳しいやつだ。横に倒れ、いや、いけるか？いけるな、多分。ご利用者いけるな、ということで、はい、こちら叩いて、カバンダ、やってしまいましょう。ほら、もう残り数匹だと思うから、浮遊石で楽しようと思ってよ。ごめんなさいね。ちょっと風情はねえかもしれないけども。はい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 。手離してみてください。完璧！いや、浮遊石楽すぎな。みんなこれ難しかったら浮遊石でやりな。もったいないけど。ちょっと一個消費すんのもったいないっていう気持ちはわからなくもないけど、にしても楽すぎるぞ、これ。よーし。終わりじゃないよね。カバンダ。終わりではないよね。これ終わりだった時のテキストがどっから特別になるのかわかんねえんだよな。いつも A 連打しちゃってるから、終わりだったら怖えわ。ああ、他の場所。この他の場所って言ってるうちは多分いないな。ということで、はい。じゃあまた探しましょうか。カバンダちゃん、さらにいますか？ほい。いやなんか、あそこはコログいそうだな。っていうか、馬宿来たから、馬宿ポイントのコンプリートもやっちゃう？いやまあそれは後ででいいや。ブロック、おっと、コログ、まあまあまあそうだよね。ここはあるよね。こちらを持ってき、あ、待って、待て。違う違う違う。違う違う違う。そうそうそう。そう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 。そう、あ、違う違う違う。違う違う違う。違うリンクさん、ちゃんとやって。屋根コログでございます。オッケー。まあまあまあ、プレワイの頃にはなかったコログでございますが、こちらもしっかり発見と。うわー、どうすかな。もうちょっとだけ、カバン、お、びっくりした。カバンだと思ったら違うよね。カバンだじゃないよね、あれ。うん、あれカバンだじゃない。提灯みたいなの見えると全部カバンだと思っちゃうんだよ。違うな。
もうちょいこっち行ってみる？あそこにも一応資材置き場はありますけど、カバンだ。これくらいまで来ると多分読み込まれるから、この時点で出なかったら違うな。違うね。もうちょっと街道沿い見てみる。あとはさ、わけわかんねえ山の上とかにもたまにいたりするから、いやーでもそこまで意識してると無理だな。ちょっとぐるっと回って、うわ待って、消えちゃう。こういうさ変な広場いないか。カバン玉、今回結構見つけた方ではあると思いますけども、あー壊れちゃった。まあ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 、そしたら雨も降ってきたし、ブロックゴーレム行くか。地底の方で、ブロックゴーレムね、これ行ってる行ってないはわかんのよ。例えば、これね、これブロックゴーレムなんだけど、行ってるじゃん。で、これもブロックゴーレムね、行ってる。いや、これ違うかな。これもしかしたらこれブロックゴーレムです。このまん丸。でも、これやってるね。これもブロックゴーレム。やってる。わかりやすいでしょ？ブロックゴーレム。多分ね、わかると思う。やってないとこ。ブロックゴーレム、ないかな。ブロックゴーレム、こういう、うわ、結構ね、まん丸が薄かっ、ここは？いや、違うな。デグガーマだな、ここ多分。デグガーマも残り17体。あ、これブロックゴーレムなんだけど、やってる。この辺、ありそうなんだけどな。あ！来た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 、一箇所やってないですね。はい、こちら。いや、まだ5箇所でしょ？先に見つけちゃおう。この辺、ブロックゴーレム、おぉ、やってないね。ここブロックゴーレムだね。待てよ。いけるいけるいける。ブロックゴーレム、やってる？おっと、3箇所発見したよ。あと2箇所でしょ？え？見つかるぞ、これ多分。あと2箇所。みんなブロックゴーレムを探せ。あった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 、え、あと一箇所だよ。こんな簡単でいいの？ここ、うわぁ、これ絶対デグガーマだなぁ。で、これもデグガーマだろうなぁ。こういう、まあ、行ってないところはシンプルにあるとして、端っこなんだよ、多分。うわぁ、ここは多分神殿ボス。こういう端、うわぁ、違うな。これはデグ、なんでもねえかも。ここも神殿ボスでしょ？ここで、待って、あったわ！合ってるよね。この5つだと思うけど。1、2、3、4、5。え？この5つで終わりだと思うけど。やっちゃうよ。いいっすか？いいっすか？なんかすげえあっけないけど、5体倒して討伐の証もらっちゃいますよ。そしたら、いいの？ブロックゴーレム、こんな簡単に全部クリアできちゃって。まあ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 、別にね、ダメって言われようがやるんですけども。うわ、なんかそうなってくると、討伐の証やりたくなってきちゃうな。待てよ。高さ的には若干上になるのか、ちょっとめんどくさいですね。ここ登れます？バネ使うか。そう、MK さん最近バネを覚えたもんでよ。ゾナウギアから食いだけ出して、いや、これちょっと待って。ちゃんとさ、エネルギー買いに行こう。今回ブロックゴーレム5体倒したら、ゾナウエネルギーの結晶を使ってゾナウギアにちゃんと変えたいと思います。ゾナニウムがもったいなすぎる毎回。ここ刺していきますよ。バネの力でピョン。これめっちゃいいよね。うわ、出た。全然上までいけねえ。もうちょいだな。これさ、シーカーセンサーせっかくだからさ、イワロックとかにします？ブロックゴーレムにしてもしょうがないから、魔物で、ヒノックス、ライネル。ライネルは意味ない。ヒノックスにす、デグガーマにすっか。デグガーマにしましょう。ただこれね、黒曜デグガーマとかだった場合別なんですよ。それが非常に厄介なんですけど、これ黒曜で、もう前作もそうだったんだよね。希少岩ロックとか、マグロック、ガチロック、全部別だったのよ。夜光石岩ロックとかね。まあ、ガチロック、マグロックは、あれやってないんじゃない？わからんでもないけど、夜光石岩ロックとか、希少岩ロックとかさ、あの辺は一緒でよくない？そして今作に関しては、イエロックもあんのか。マジで全部違うじゃん。しかも、もしかして、正気ありとなしも違う？いや、それはさすがに一緒か。そうだね。それは一緒だと思う。正気に侵されてるか侵されてないかは、
うん、シーカーセンサー的には分けられてなかったはずでございます。ということで念のためイエロックちょっかい出しに来ましたが、あなた多分やってないんじゃない？イワロック30何体とか言われて、40何体、あ、やってないね、40何体とか言われてっからさ、今のうちに終わらしておきましょう、やれる分は。ほら、いや絶対地底にめちゃくちゃいるもん。で、あそこだな、攻撃すべき。危ないよ。通れルーフで上上がるのが一番いいんですけど。あー、リンクばっか、危ねえ、あんまり落ちないでくれ。待てよ、通れルーフで上に上がっていきまーしょい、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 連打してる、オッケー。もうどこで反応すっかわかんねえからさ。したら、待て、ここなんでガードあんの？ガードややこしいな。これ足場大丈夫？大丈夫扱いか。ほら、これ一回壊しちゃ、待て、なに、なに、どうなって、なに、どうなって、いった！もう全然じゃん。もうだったらやっちゃうわ、これ、こっから。待てよ。あ、シド上乗ってるよ。シド上乗ってる。シド行け、シド行け。シド上乗ってる。あ、てか、めっちゃ弱いわ。めっちゃ弱かった。シド、シド攻撃、シド何やってんだ、この絵壊れたし。シド、攻撃しろってそこ。シド、シド何やってんの、ちょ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 、シド、攻撃、シドが攻撃すりゃ一発じゃねえのか、このイエロック。ほら、待て、シド、なんでもいい、なんでもいいから一発撃ってくれ、そこ。ちょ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 、あいつ棒立ちしてんだもんな、しっかりしてくれや。ということで今更動き回っても遅いんだよ。はい、なんとか倒すことができました。したら、まあ適当にあれか、マスターソードにでもあれつけておきましょう。琥珀とかは一応全部回収しまして、スクラビルドで、はい、マスターソードくっつけておきます。そしたら向かってるも方向的にはそっち？違うな。こっち？こっち？上、さらに上か。うわー、登るの厄介だよ、これ。ちょっと登るの面倒だよ。一応、岩ロックとかはいないか確認しつつ、まあ、焚き火からのハイラルぼっくりで上に登るって方法もあるんだけど、あれちょっと面倒いんだよな。ちょっとだけあれ、まあ、アイテムも消費するし、面倒だという頭になっちゃっておりますが、ブロックゴーレム発見しました。あちらちゃちゃっと倒してしまいましょう。さっきくっつけたか。できれば上等がいいな。上等だったらいろんなものにくっつけられるからさ、スクラビルド用に上等を用意してくれていると非常に嬉しいところでございますが、どうですかね。いや、見た目じゃわかんねえんだよ、ブロックゴーレム。わかんのかな、これ見た目って違うの、上等中等。あ、上等だ。なんかこのブロックの色とか模様とかが違うみたいなのあるんでしょうか。待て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 、危ない危ない危ない。一番後ろどこ入った、その背中、ど真ん中が、待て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 、これを、違う、これじゃない、これじゃない、どこやった、おい、どこやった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 、危ないから、どこやった、肩か、肩のところ引っ張ってぐーっと、オッケー。で、待てよ、今チューリが余計なことしたな、チューリが、どこ行った、チューリが余計なことした、もう、オラオラオラのオラ、頑張れ頑張れ頑張れ、上等だからかなり体力は多いんですけども、はい。で、 UFO か、これね、ちょっと難しいんですよ。モドレコを使うやつでございますが、しっかり止まったブロックの上に乗らないと、反動で押されてしまいます。はい、モドレコ使って上がっていきましょう。で、これジャンプ扱いになるんで、この後。ジャンプしたところで、はい、できるだけ撃ちます。白銀ホラブリンの角とか使って、あ、モルドラジークの顎骨もったいないね。白銀ボコブリンの角、これでいこう。これで、はい、ほら、もう一発、ほら、まだいける、まだいける、まだいける。もうスローモーションが続くうちは、ちょっと目に悪いけど、これで攻撃してしまいましょう。目に悪い。何これ。沸騰してるお湯みたいな。なんかすごい。視界がおかしくなっちゃう。今どこ、今どこ、今どこ、今どこ。おーおーおー、びっくりした。びっくりした。モドレコ止めて。で、はい、あとちょっと。ほら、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 オッケー。いや、ちょっと。途中でね、目がチカチカになってしまいましたが、なんとか全部、倒すことができました。そしたら、何につける？威力的には王家の両手剣ですけど、できればこのゾナウギア系はこの、ゾナウ文明のやつに共鳴するやつがいいんだけど、まあまあまあごちゃごちゃ言ってらんねえか。はい、そしたら王家の両手剣にこちらつけていきましょう。で、ちょっとだけ周り見る？ここ絶対デクガーマだから、一応言っとくか。いや、てかさ、コログ集めとカバンダ探し
が、メインになると思うんですよ。何クリア後はね。ただその時って地底って行かないじゃん絶対。そうコログって地底にいないし、カバンだって地底にいないのね。だから地底の要素はなるべく終わらしとけばっていうのは、一理あるんすよ正直。うわ待って、うわびっくりした、違ったわ、びっく、え待って、違う、待って待って、びっくりした。フリザゲーラなんだけど、フリザゲーラの前にいねえかあれ、デクガーマン。え、いるよね、びっくりした。そうだよね、フリザゲイラはこれだよね、見えるだけだわ。ちょ、やめてくれ、びっくりすっから。そして白装ね、こいつやってないわ。これさ、目ん玉いける？あ、いった？あ、いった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 。そう、これでも一応ダウンできるんだけど、ただ、あまりにも、これピンポーなんだよな。ちょっとむずいんだよ。ちょっと待って、いけるかこれ。登りきれるか？白装デグガーマ、ここで、はい、ぐるぐる回します。おい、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 いけるぞ、いけるぞ。なるたけ頑張れ、なるたけいけ、なるべくいけ、なるべくいけ。上に上がる分にはいいよ。上に上がる分には、上に上がる。うわーっと、上になんか微妙に上がらない。微妙に上がらないのは良くないよ。ちょ、待って、チューリー目ん玉行ってくんね。チューリー目ん玉行ってくんね。チューリー目ん玉行ってくんね。え、待って、ジャンプだ。ジャンプはまずい。ダーク。チューリー、チューリー目ん玉行ってくれ。チューリー。チューリー、目ん玉行ってくれ。チューリー。あー、口開いたから、そこは爆弾で行きましょうか。あい、爆、あ、ば、ば、ば、食べた？食べた今。食べた判定？食べた、食べた判定？どっち今？どっち？食べた判定だよね？今のって。で、どうだ？食べた判定だ。わかりづらいのやめて。そしてなんか今、リンクが足カクカクしておりましたが、ほい、ほい、ほい、あ、いいよ、いいよ、いいよ。こっちこっち。はい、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 いいよ。はい、ラスト。おい、おい、おいの、おい、オッケー。まあ、白装だろうがなんだろうがね。ハンマー系でやったらこんなもんよ。そして、フリザゲイラ怖すぎな。待って、視界に入れとこ。待って、もう急に、はあ、びっくりした、もう。急にさ、視界に入ってくんのが嫌なんだよ。フリザゲイラとかでけえやつは。いるよって言ってくれれば、体勢つけるからあれなんだけど、今みたいに急に出てくんのが嫌なのね。待って、正気いる？いないか、びっくりした。正気の手いんのかと思った。なんか、大丈夫か。MK さんが動いてるだけか。オッケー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 。そしたら、デグガーマーのところ終わったので、今度は、こっち、ここか。はい、向かいましょう。ここデグガーマーだけど、絶対やってるな。やってますね。はい、じゃあ、かかたねみのほこら、と、ほこらじゃねえね、飛んでいければと思います。てか、料理とかも、最近全然作ってねえんだよ。ブロックゴーレム全部倒したら料理も作りたいな。ちょっとやりたいことがまだまだあるという感じなんですけど、ラスボス前にはさすがに料理作んねえとだな。あと、アミーボやりてえから。てか、ここまで来たらさ、皆さんなんとなく MK さんが、思い描いてることを想像ついてると思うんですけど、MK さんブレはいい。パート100でガノン倒したのね。まあ、わかるよね。150にしません？アミーボ、でもちょうどそれぐらいになると思う。MK さん正直。アミーボやるからさ、こっから。で、アミーボ一回読み込ませればいいっつったって結構な量なのよ、正直。だから、アミーボやってたら、いい感じのパート数になりそうだから、じゃあ、パート150で、ガノン討伐にしようかなと現状は考えております。まあ皆さん分かってたと思いますけどね。あ、MK さんなんか最近生放送でやるって言ってた要素ちょこちょこやり始めてんのは多分150を狙ってるんじゃねえかっていうのはなんとなく予想ついてたと思うんですけど、そうです。150を狙ってます、MK さんは。いやー、でも、うん。なんか、ここまで寄り道すると中途半端になりそうだから、ちょっと寄り道もね、ほどほどにして、まあ、どうせでもやんないといけないことだからさ。だから生放送でやるか動画でやるかって違いで、どうせやらないといけないことだから、あれなんですけど。上等がいいな、また。いや、でも、でもなんか上にあるの上等っぽくない？この辺って結構来んの大変なんだよ。ポーポーポー。ポーもね、ちょっと最終的にいっぱい溜まったら、爆弾とかに交換しておきたいところではございます。ほい、ほい、こんにちは。見た目的には、中東だ、君は。中東っていうか、中東であってんだっけ？中くらいのやつだ。おお、ほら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 。ただ今の全く勘で言ったわ。全然わかってないよ。勘です、今の。みんなわかるの？うわ、何それ何それ何それ、後ろか。これで、待て、違うよ。腕の途中なくなっても機能するのおかしいしね、しかも。
待って待って、そこ後ろ後ろ、あ、どこどこどこ行った、どこ行った、どこ行った、あー、ここでドッカン、その後ろ背中、おい、一番取りにくいところにあるんだもんね。そしたらこれで、はい、1、2、3、4、うわ、壊れるなこれ、あー、他のブロックに当たってんのが壊れる原因なんだよな。そしたら、はい、スピア使って、オラオラ、攻めろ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 、いけいけ、オッケー、次でいける。うわ、また UFO だ、 UFO めんどいって、こっちおいで。てかさ、絶対地底でコログのお面かぶる意味ないじゃんなんで地底でコログのお面かぶってんの、 MK さん絶対反応しないよ、地底は。ちょっとこっち、こっち飛ばしてくんない、あ、来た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 完全に遅延行為なんだよ。うわー、修理が引かれておりましたが、戻れ子使って戻っていきましょう。また空中で弓矢使う、いやでももったいねえよな、矢がもったいね。そしたらここで、はい、降りてから、うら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 、オーケー、ブロックゴーレム中途倒すことができました。このちっちゃいブロックとかも多分スクラビルドとかできるんだよね、やろうと思えば。そしたらこれも、まあ一応この王家の剣あたりにつけておきましょうか。アイスクラビルドで。オッケー。もったいないからね。ということで、あと3体。まあ、ここか。デグガーマがいそうなとこは、まあここだけどやってるから、まあ直で行っちゃっていいかな。うん、結構低めのところなんだね。そして、確かにそこ入ってくっていう頭はなかったな。ちょっと、ややこしい、変なとこにあるもんね。あれ、上で言うと、ドクロ池のところか、ドクロ池のどっかの目、いやでも、バッツインだ。ドクロ池は確かさ、あれじゃなかったか、ちょっと待てよ。ここは地上で言うと、あ、ド根性崖なんだ。なるほどね。ちょ、燃えてる燃えてる燃えてる。燃えないで燃えないで。頭だけでいいかな。頭。炎ガード、あー、二つ必要か。じゃあ足。よし。これで、まあ、装備は全部鉄系なので、特に大丈夫。待てよ。あれがいいな。うん、さっきの、あれ、これじゃない。これじゃなくて、これ、これじゃない。あれ、あ、壊れたんだ。じゃあこれでいいや。夜行岩ロックハンマーにして、うわー、わかりづら。ど根性崖の周り。これ、あれになってんのか。この黒い通れないとこになってんだもんね。ってことは、あれ絶対上等だな。てか、もしかして特別なブロックゴーレムとかだったりする？なんかありえないか？ここまで特別な場所にあると。ど根性崖の真下。キンググリオークのさ、なんか、バージョンみたいな。なんか、こいつ特別？違う？特等みたいな可能性ない？大丈夫？お、中等なんかい。しかも、せめて上等でしょ、これ。せめて上等だよ、これ。特等とかでもないし。待てよ。ピンポン、オッケー、うまいね、MK さん、さすがだね。そしたら140スーパードやってるだけあります。夜行岩ロックのハンマーが光っております。地底だからね。オラ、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 あー、ちょっと他のブロックにぶつかり始めてる。あと一発。あー、オッケー、ナイスよ。それだったらすぐだわ。真ん中？待って、あ、真ん中じゃねえ。そっち端だ。ちょっと取りづらいね。ちょっと取りづらいとこある。ちょっと取りづらい。ちょっと取りづらいとこあるけれど。はい。なんとか取って。中等なの？なんかちょっと、物足りないな。せっかくこんなね、特別な場所にあるんだったら、ちょっと、なんかいろいろあってほしかったけどな。ということで、はい。これは何につける？こんないっぱいつけんでもっていう感じもしてるけどね。はい。じゃあ、スクラビルドで、こちらつけていきましょう。ね、なんか特別感あるのにね。変なの。そしたら、ここか。途中、デグガーマとか、まあ、いそうなとこあんまねえな。こことかワンチャンデグガーマだけど、まあ、それ込みで、ここなんだっけ？ああ、あれか、E型の基地か。こちらですね。先妻かの根、ね、飛んでいきましょう。今回でブロックゴーレム討伐しきれるんじゃないか？正気ブロックゴーレムってそういえばいないね。うん。てか、まあ、そっか。ブロック、うん、そっか。ブロックゴーレムだけは生き物じゃないから正気にまみれるみたいな、そういう概念がねえのかもしんねえな。で、青が向かうべき方向なんですけども、一応真後ろを見ておきたい。デグガーマがいそう。え？いないのこれ。これいるだろう。これいるよね。これいるよな。これいるよね。これ、
読み込まれてないだけでいるよね。え、いないの？拾いよ？これ読み込まれてないだけでいるんじゃないの？え？いないの？せっかく来たのに？読み込まれてないんじゃなくて？あ、いねえ。いねえんだ。いねえって。ヒノックスとかイワロックでさえいない。てかヒノックスとイワロックって地形でわかんのか？絶対わかんないよね。絶対わかんないと思う。うわ！びっくりした。なんとかドラだと思ったら光ってるやつだった。ほんと、オルドラとかネルドラとかいるなら声かけてよ。びっくりするから。うわぁ。ヒノックス全然倒してないの何なんだろう。そんな逃しようあるかな？30何体つったよね。地上？いや、地底だと思うよ。半分ぐらいは。みんなどう思う？ヒノックスとイワロック。半分以上地底だと思わない？いやー、でも、こんなわかんないしな、地底でな。ちょっと待てよ。行くべきは青？青だね。一応周り見るがてら。いや、言うてやってんだよ。E ガダンの基地はもう全部やってる。うわあ、そこめっちゃ広い。ああ、ここ水なのか。なるほどね。じゃあもう上に登っちゃいましょう。あれか？あれだな。はい。じゃあちゃちゃっと倒しちゃいたいと思います。いや、こういう広いとことかもさ、イワロックチャンスじゃねえの？ないね。てか、地底のイワロックって絶対正気にまみれてるよね。大前提。そこ大丈夫だよね。普通の岩のふりしてないよね。地底のイワロックって。いやいやいや、大丈夫なはずだ。地底は全員正気なはずだから、見ればわかるよ。うん。見て普通の岩が近づいたら、いや、ありえないね。見たことない。見たことないからやってない可能性もあるが、こちらのブロックゴーレム倒してしまいましょう。おい。おい、こんにちは。あなたは？中等？上等？なんでもないやつ？一発打ち込むか？中等か。はい。中等多いな。どこだ？うわ、中等って背中確定なんかな？頭取っ払って、はい、ここで、うわ、なんでなんでなんでそっち行った？ルージュちゃん、ありがとう。ルージュちゃんかシドかちょっとわかりませんが、おとりになってくれていたみたいです。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。OK、いいでしょう。で、あ、UFO か。UFO 厄介なんすよね。はい、降りてきて。たださ、待てよ。うわ、ぜっと、ぐっと。いや、間に合うはずだ、間に合うはずだ。リンクがちゃんと立てれば間に合うはずだよ。戻れ子かけて、ほい。いや、リンク、転んだ時起きるの時間かかる子だからさ、いつも大変なんですけども。え？びっくりした。なんかすごい、スッと行ったけど、いつもジャンプするのに。ほい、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 オッケー、落ちた。いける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 。待て、ミネル、頑張れ、ミネル来いよ、こっち。ほら、オッケー。ミネルな。あ、そういえば MK さんの収録日的には今日なんですけど、今日は任天堂の公式チャンネルで上がったピョンズババシャイヤの歌、いつもあるじゃないですか。あれにミネル出てたよ。みんな見てみ。一瞬だけど、序盤の方で出てるからみんな見てみ。今日更新されたピョンズババシャイヤの歌にミネル出てました。はい。あ、公式的にはもうミネルってネタバレ扱いじゃないんだと思って、もう映していいらしいです。ということで、あれ、あと1体、あと1体だ。これで最後終わらせてしまいましょうか。古代の地下砦から行く？なんかもうちょっと分かりやすい、こっから行くか。ここデグが甘臭いけどな。よし、飛んでいきましょう。いや、そう、なんかゼルダとかもどこまでがさ、もう公式で出してね、いい範囲かとかってあるじゃん。ポケモンとかもさ、発売後にどこのポケモンまで言っていいのかみたいなのあったりするじゃないですか。その一環でミネルって、ああ、もういいんだと思ってさ。そう、まあズバって感じしないけどね。ピョンズババシャイヤ的にはズバなんだけど、リンクって。ミネルはあんまズバって感じではないよな。そしたらデグガーマいるか。待てよ。いや、なんかいそう。いや、いねえのかな。ちょっと待てよ。これの左側なのか、広いのは。こっちの上か。一応見てくよ。17体とか言われてっからさ。うわ、いそう。結構いると思うんだよね、倒してないデグガーマ。え、これさ、読み込まれてないパターンってさ、あれなの？ちゃんとシーカーセンサー反応すんの？うわ、いるわ。いるけど、倒してないよな。黒曜か。いや、まあまあまあ、今。うわー、倒してた。ごめんなさい。討伐済みでした。バイバイ。もう用事はございません。黒曜さんには。
黒曜デクガーマン、倒してんだ。まあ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 、この辺かなと思ってさ。ほぼ一緒だけどさ。降りたらすぐ倒したみたいです。ということで最後のブロックゴーレム行っちゃいましょう。これでもう討伐の証か。討伐の証、討伐の勲章ね。今作は前作に引っ張られてんのよ私。討伐の証って言っちゃうんだけど、待って、上、びっくりした、下だよね、怖、やめて。そしてなんか岩ロックとかいそう。岩か火のいない。いや岩と火のマジでいないけど、本当に隠れてる30何体40何体も。岩いないよ、数え間違えてんじゃねえの。名前忘れちゃったけど、あれ待って、岩ロックじゃねえやこれ、なんだ、待って、うわ久しぶりのあいつだ。久しぶりのあいつだわ。サメライドの、なんだったっけ君、サメライドはスプラトゥーンだわ。なんだったっけ君、オクタコスみたいな名前の。ねえ、久しぶりだね。オクタコスだ。倒してねえ、こいつ。ただ別に意味ねえんだよ、倒しても。別に意味ねえけど、一応な。待って、電気はもっと意味ねえ。一応やっとこうぜ。水飲み使えばすぐしよう。はい、オッケー。ここで、待って、あれなんか、これで、オッケー。で、出てきたところを、ちょっと待って、おいおい、逃げるな。ミネル、ガードしてんじゃねえ、ミネル。ほら、オッケーいいよ。うわ、でも全然だわ。これ、回転切りだな。いいぞ、賢者のみんないいぞ。いけ。で、ちょっと待って、これ強いやつにするわ。マスター、今一番強いのは、これか。72、正気のやりつけてるやつだな。これで、はい、また水。これもういけんじゃなかった、ほい、ナイス。で、待て、どこ、偏差打ち、オッケー。偏差打ち、 MK さんパルテナで学んだんだよ。パルテナでめっちゃ偏差打ちしてる。偏差打ち重要なゲームなんだ、あれ。待てよ、これ量的扱いか。待て、落ち着け。ぐるぐる回せ。いったん、たん、壊れた、あ、やべ、壊れたな。ちょっと待って、あーダブルで壊れた。そしたら、50になるかな。50のやつをくっつけるしかねえかも。はい、これで、どこ行った、そっちか。オクタコスちゃん、久しぶりに戦ってるな。水飲みで、ほい、いいよ。で、偏差射撃、ほい。いいですね。なんか、こんなにスムーズだったっけ、オクタコス戦って。あ、そっか、こっから本気なのか。MK さん勘違いしてたわ。こんな簡単だったっけと思ったら、周りが泥まみれになってからが本番だね。久しぶりなもんだよ。はい、オクタコスちゃん、久しぶり。戦っていきましょう。水飲みで。待てよ。いける。おい、うまいよ。あと一発。ここで。待て。落ち着けばいけっから。偏差、ナイス。ただちょっと、この、泥が。飛ぶな、ほら、うわ、飛ぶな、泳ぐな、ちょ、待て、最悪だ、これ、オッケー、ナイス。ちょっと、攻撃はできたものの、届いてね、ほら、槍だから、とりあえず、遠くまで、賢者来いよ、早く、賢者来いって、ちょ、いけ、よし、なるべくね、そしたら、待てよ、また、行くよ、ここで、いや、神殿ボス、マジで久しぶり戦ってる、落ち着け、ふぅん。うまいよ。これなるべく近くで当てた方がいいな。待てよ。ピュン。これで、こっちに飛んできてくれることを祈るっていう。来たんじゃない？はい。ここで、おら、ナイス。こうやって、相手の進行方向にいるのが大事かも。オクタコスは。はい。あー、あと一発だよ。ミネル何やってんだ、そんなとこで。はい、水飲み使って。ほい。待てよ。もう一発。偏差で。ほい。いける。で、多分この手前に来るっしょ。だよね。ここ、はい、着地狩り。いけ。あとちょっと。オクタコス、あとちょっと。頑張れ、オッケー。ちょっと今、武器の壊れんのと同時でびっくりしちゃいましたが、なんとか倒すことができました。このムービーも久しぶりに見たな。最終的になんか干からびちゃうんですよね。ということで、オッケー。オクタコス倒して200かな。大決勝、特大決勝か。ゲットすることができますと、そういえば、オクタの足とか落とすんですね。こいつは、まあ、目玉くらいしか使わないなという感じはしますけど、やべえ。ってことはブロックゴーレムあと1体いるわ。
ちょっとじゃあ次回最後のブロックゴーレムを探して、その後またいろいろやっていければと思いますので、ぜひチャンネルと100か、チャンネル登録と高評価をして次の動画をお待ちください。ということで今回の実況はここまでです。チャンネル登録がまだの方ぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さようなら、みんな右にいる。